うん。やだ。なるほど。じゃあ切り殺してやるよ。やってみろよ、ブレー。何？俺を切り殺すんじゃねえのかよ。死ね。And learning and searching for something to push my shit over. ただいま車内に異常が発生して緊急停車いたします。ドアが開きますので速やかにお乗りください。ただいま異常が発生緊急停車。速やかにお乗りください。終わりだ。もう戦えないだろうな、デンジ。じいちゃん殺したこと死ぬ前に謝罪しろ。まだ戦えるぜ。アタマンチェンソーが残ってるからね。バカが！じいちゃんに教わらなかったか、引き時ってやつ。じいちゃんに謝罪しろ。そうしたら楽に殺してやる。ご丁寧に頭狙ってくれてよ。あんがとな。